素晴らしいタッチで、間違いが一音もない完璧な弾き方で、生徒も私たちもみんなびっくりしたことを覚えてます。渡辺則彦さんとは、若い頃から交流があり、しょっちゅう行ったり来たりして、私個人にとって本当に人生を変えた人というか、スタンバイので、あれしますか。はいはいはい。ビアよりもうまかったと思ってるから、当時は、うん、もう問題じゃない、うん、だからもうあんな歌い方されると俺も今でも涙が出るけど、要するにここへ来るわけよ、ビビンと、うん、このような人になりたい、この人を目指してやっていきたいというふうに心の底から思ったわけです。14歳の私にそれを思わせる力がありました。でギターの演奏に関しては本当にもう天才、ギタリストと言っていいと思います。私は14歳で聴きました。その時の驚きというか、感動というのは今でも、心の中でこう昨日のことのように思い出される、非常に鮮烈な印象、鮮烈な存在だったと思います。その意味で世界的なレベルにおいてもナンバーワン。まあだって家族みたいなもんでしたから。そうですよね、うん、当時夜になって腹減ると、まさきさんっつって電話かかってきて、ラーメン食いに行こうって言って、しょうがないから全部こっち持ちでOK でしたら、はい、彼の持っていた素晴らしい音楽が再認識されて、あの美しいビロードのような音色と歌心、大きなスケール感のある素晴らしい演奏がまた再評価されて世の中に出ることを心から祈っています。やっぱり乗り気いなかったらね、もうもっといい音という意味で追求はできなかったんじゃないかと思うよ。彼がいなかったらね、のりひこがね、いい音で弾いてくれるからね、もう涙が出るようなさ音で弾いてくれるから、やっぱりボーノもね一生懸命ギター作ったしね、うん、まあだからいい時代でしたよ。みんなでこうね上昇しようというちょうど最中だったから、うん、だからのりひこも努力したし、河野まさるさんも努力したし、うんいいですよ、いいですなんていうもんじゃないですよね。